はい、どうもゆうたです。今回はこちらのロアアームバーをつけていきます。一応こういったやつ、ロアアームをつなぐやつですね。はいはい。で、ロアアームバーどこにつけるかっていうと、ここかな、ここのボルトを取って、で、反対側の、見えないな、反対側も、どこだ、ここか、ここから取って、こうつながる感じです。で、取り付けするのにここのジャッキアップポイント取らないとダメなんで、これをまず取っていきますんで、で、ボルト何個かあるんで取っていきます。よいしょ。じゃあここのネジ、ワームバーのボルトナットを緩めていきますね。抜けねえな。よいしょ。はい、抜けました。で、ちょっと逆もやっていきます。はい、じゃあこのロアアームバーをまず通して、よいしょ。よし。で、これで一緒に共締めを、よいしょ、よいしょ。よいしょ。これで締めていくと、これだと反対もやっていきましょう。よいしょ。よいしょ。よいしょ。よし、これでついたぜ。ついたけど、ここのこのカバーは分かりますかね。これがここ押しちゃって、結構こっちにこう来ちゃってるんで、どうしようかな、これ取っちゃおうかな。
どうしようかなっていう感じです。うん、とりあえず取り付けはこんな感じで、よいしょ、こっちからこうあっちまでつながって、でここですね、ロアームの付け目、付け根をつなぐ補強パーツです。じゃあ取り付けは以上です。で今さっきのカバー今取っちゃいました。こんな感じですね。よいしょ、こんな感じでつながっております。そうすると多分ここら辺、これミッションかな、あたりが丸見えです。ドラ車って感じですね。